ことになったの。あげるなって言って。うん、あげることになった。イカくるかな。イカくる。サワラ多いの。サワラ多いじゃん。サワラの味。味。朝ね、来た時は沖川潮早くてできんかったんけど、あの丘の方の網あげて魚取ってもう一回行ってみたら潮が緩くなったみたいで網あげれるようになったから今網あげてます。今度はねあっちの19トンの方がメインであげるもんで、こっちはなんていうかな、この魚逃げてかんように持っとくだけっていうかな、ああいう風にこう浮き縛って、こっちもこの浮きがね沈んでしまうと多分魚が逃げてくから、それを沈んでかんようにするんかな。ハモかな。そいつよ、そいつ見てみよう。ほらマンボウ、マンボウおる。マンボウ、カンボウって、マンボウ、ほらマンボウ、ほんまや、でかっ。燃えるかな。もういいよ、こっちもいい。マンボウでかっ。おるやん、そこにおるやん、そこにおるやん、そこにおるやん。ほら、あ、逃げてった。うる、逃げた。す、落としたね、落としたね。どう、魚、魚はさ、イカ入ったったのに。取れた。サバフグ、サバフグも一緒に入れとく。そう、魚だけ取ってサバフグ手突っ込んだらあかん。手噛まれる。それちゃうぞ、これ噛ます。これね、ヨロリや、ヨロリ、ヨロリ、マンボウや、マンボウ。普通のマンボウちゃう、尻尾ゆらゆらした普通のマンボウ。あ、普通のマンボウやね。マンボ2匹だぜ。1、2、3、4つある。えぇ、味よくあるね。そう、タイト。あ、タイトね。サバもおったね。サバもまあまあね。サバって高いんかな。サバ安いんだよ。今日はね、連休が安い多分。あ、さっきね、オモハタ捕まえよう思ったけど無理やった。シイラが弱ってきてます。粘るね、シイラちゃん。うわ、イサギもでかいね。あ、塩もあるね、頑張って。ほんまや、なんかいろんな色してるよね、塩って。いろんな色ある。茶色いやつとか。でかい魚がもういった。死んでった。こいつはもう死んでた。こいつはもう。これこれこれだ。これ何取って。で、そこで氷を取る。頭の方に来たな。痛すぎる。で、これイシダイね。イシダイ。こうね、イシダイってね、でっかくなってくるとね、こう縦縞が消えてくるんやよね。オスは特に、これオスなんやけど、オスは特にこう縞がわからんくなる。メスは結構はっきりしてあるけどね。これでどうやろう、40センチちょっとぐらいかな。まあ普通ぐらいね。これね、アジの子供で、これムツの子供で、
これサバの子供。こっち何これ？馬面。うん。これ馬面ハギ。でこっちは？スバハギ。そう、こっち薄バハギね。この馬面の方がちょっと黒いよね。で、うちはちょっと白いし、でかいし。で、なんか背中見るとね、こう模様があるね、点々の。それがうちわやね。薄バハギね。で、この、あの、馬面ハギの方はそういうのはないよね。あ、これね、春になってきたらこういう病気なんかな、これ。なんかこういう傷のやつが増えてくる。さあ、食べるには関係ないけどね。どっちも共通したのが、肝がうまいんやよ、これ。特に冬ね。お前よ食べんないだっけ、肝。うん。よ食べんの。だから肝はめっちゃうまい。よし。で、これ、マダイと地雷ね、これ。そう、わかりやすいのは、この尻尾の縁ね。マダイはこれ黒いやん。地雷はないやん。エラブタがね、違うらしい。エラブタがこう赤い方が地雷で、黒い方がマダイねって。いや、こうパッと見た時にマダイの方がちょっと黒っぽいよね。で、地雷はなんかピンクっぽいっていうかね。で、顔もなんかさ、地雷の方がちょっとそういう優しない。うん、ねえ、マダイの方がちょっといかつい顔してるよね。なんかボコってしてる。ねえ、そんな感じかな。これチヌやね。魚網でね、取った時にアップしたね、あのカイズっていうヘダイっていうのとね、よう似た魚ねんけど、それと比べるとね、こう口の先っちょがなんかとんがってあるよね。結構見た目はよく似てあるんやけど、こう顔のとんがりで結構わかりやすいかな。イケスの中に入ったね、いらん魚を選別してやる。取れた、うん、何それ？サバゴか。そんなおるか。もうだいぶ減ったんちゃう？いや、あと7匹ぐらいもうええわ。はい、今から飯タイムやね、そいち。よしよし、飯タイムや。お前、自分で取るか。はいはい、自分で入れ物取って。あ、もうそれは父ちゃん持っといてあるわ。はいはいはい、これ取って飯入れたら、ふんふんふん、それ汁適当に入れよう。よっしゃ、ほんならこっち。
あ、まあ、橋ない、あってなんか天ぷらもあるらしいぞ。橋助さんに教えてもらえ、橋どこにあるか。あー、あるあるわ。はいはいはい、はい、終わったのか。はい、自分で天ぷら取って。はい、細い方うまい、細い方うまいで、うまい方。他いないのか、カニカマとか。お前盛りだくさんやね。で、どこで食べるの、そこで食べるのか。そこで食べたら座って、はい、はい、食べてみてください。はい、どう、ちょっと父ちゃんも取ってきてもいい。はい、どう、2回目やろそれ。どう、何がうまいん、それ天ぷらとか。うん、それ鶏の天ぷらちゃう、うん、多分そう。うん、そいつぬくいね、父ちゃん冷たいね、冷たいやつ。はい、今日の任務終了やね。え、どうやった、魚の種類とかいっぱいおって、なんか楽しかった。そう、うん、うん、ってことで今日はご視聴ありがとうございました。で、チャンネル登録といいねと、またよろしくお願いします。